ようやく完成したぜ。海賊要塞百鬼不覚。こいつはどこまでも自由な船よ、なあセイカ。おもちゃを好むは愛も変わらずだな、カラス。お客さんだ、整備の当番以外は出てこいや。了解っす。参りましょう。それがし音もつかませる。この船には鬼の牙が仕込んであるのよ。いいか、鬼の牙に噛まれると痛いんだぜ。真ん中に入ってくれた。侮れねえな、あんた。目まぐるしいな。それがお前たちの生き様か。で、総務官、我ら織田が必ずや根絶やすとせ。このままでは眠りの木も勝るぞ。お次は鬼の爪だ。これまたすっげえ痛いぜ。鏡を持ちに暗記の光、なんという痛そうな仕掛けだ。世の赴く見え透きし者ばかりのありであるか。根を張れ、諦めるのはらしくね。分かりやした。乗り込んでくるだけはある。認めよ、戦に生きるは我らのみではない。やるども、やばくなったらとっとと逃げな。分かりやした。もがけばいい。道、結末は変わらない。強すぎるというのも考えものですよ、信長。分かっておるならば、とび強者を場へと招き。起きろ、おめえら。おい、起きろってんだ。やられちまった、面目に兄貴。やべえぜ兄貴、北進星が消えそうだ。慈しむことは素晴らしい、殺すことまた素晴らしい。おっと、こいつはさやかが専門かな。確かに我らの火力だが、使いこなせなければ意味はない。調子のいいカラスばかりだな。やるども、すっかりさやかがお気に入りだね。世に従う石なき小虫など存在すら許さぬ。先代を討った理由も同じか。魔王、いずれまた銃火を見舞おう。新たな戦場でな。潮時ってもんがある。が、まだそれじゃねえ。長壁軍のこいつを忘れてもらっちゃ困るぜ。あれ、こんなとこにネジが一個落ちてるぞ。大丈夫かな。こいつがうちの技術と最下のか。天族が正義、ここに落とせ。あなた、映し鏡となり。結集させた最終兵器、その名も百の鬼。その王者が百の傷を刻んでやら。よっ兄貴、足なんて
出す。涙ぐましき抵抗の策か。褒めて使うわす。この鬼にも勝手に交わした契約ってもんがあってよ。さやか、お前への借りは今ここで返す。鬼風情が物を思い挑むか。はっ、少子大海原が、異国の海が俺を待ってるってのによ。三千世界のいずれにも世を制しうるものはなし。